葉っぱ切れたな。外してやらない方がいいんちゃう？潰しとこうか、そうやって。いいコンパクトで切れていいね。こんだけ掘ったの大勢。すごいな、朝からな。みんなは見て。真っ黒歩きに行った。ありがとうね、新聞も入れてくれて。なんで真っ黒になったん？これ使ってる。炭か。プロジェクトしてる。大勢手見して真っ黒。どうしたみなほ。のおいしさ変わってね。すごい顔。黒くなったね、大勢。もう大勢おじいさんになった。おじいさんってこんな顔なの？みなはマシュマロ作ってるんか？焦がさないようにね。なんでトング燃やしてるの？誰トング燃やしてるの？大勢じゃない。黒い砂で顔を洗ってる。ねえ。カモフラージュ。全然カモフラージュなってない。ひげ生えてるね、めっちゃね。おでこから。登録してね。顔真っ黒にしてるみたいだね。知らないけど。黒祭りか。真っ黒も行かなかったよ。夜にカモフラージュしてるね。そうそう。お空の夜にいいカモフラージュになってるわ。耳はね。トイレでマシュマロ食べてた人誰ですか？なんでトイレでマシュマロ食べてたんですか？知ってますよ、トイレでマシュマロしながら食べながらおしっこしてたの。体操教えてくれたよ。取り来てねー。